はい、お疲れ様です。山です。キングダムハーツ、バースバイスリープ、ファイナルミックス、続きやっていきます。さあ、スティッチの世界ですけども、今までの感じで言うと、アクアは一番最後に来るよね。あ、そっか、思い出した。ベントゥスが、スティッチと会った時に、スティッチがね、アクアのこと言ってたよね。だから、アクアは2番目に来るんじゃないかな。2番目か1番目か。まあ、ベンティスより先に来るんで、今回だけ一番最後ではないってことか。だね。はい。じゃあ行きましょう。はい。この世界にもアンバースが。はい、やっていきましょうか。アンバース。さあ、武器が、攻撃力特化になってるんで、物理のね。まあまあまあ、でもこっちの方がいいよね。おう。物理特化なのにマジックパルスだ。なんか変な感じするけど。で、別に、効果時間に関してはね、違いはなかったと思うんで、魔法のね。だから別に物理特化でも当たんない。はい。OK。こんなもん？いや。はい。はい。まあまあまあ、結構多いね。デトネスクエアを、いいね。マジックウィッシュ、こうね、いろいろ揃ってくるとね、楽しいよね、やっぱ。 OK、 この形はもしかしてつながりのお守り？あなた、それをどこで？どこへ行った？あ、待って！おいお前、ここに試作品626号が来なかったか？試作品626号？何を言っている？ジャンバ博士が作り出した生き物、試作品626号だ。なりは小さいが凶暴なやつだ。さっきの、そうは見えなかったけど。ん？何か知っているのか？それなら、通気口から逃げました。逃げられたか？ところでお前、見かけない顔だが、どこの所属だ？私は密航者だな。さっさと来るんだ。何の騒ぎです。ガントゥー隊、あなたには逃亡者の逮捕を命じたはずですよ。ほっ、任務は遂行中でありますが、モンスターに手こずっておりまして。それよりも議長、密航者です。私は密航者ではありません。アクアと言います。彼が言っているモンスターを追ってやってきました。あのモンスターは私の武器でしか倒せません。どうか私にモンスターの討伐を任せてもらえないでしょうか。私たちの武器では倒せない、本当ですか？現在
対策を検討中です。そんな時間はありません。アクアさんと言いましたね。あなたの力を貸していただけますか。議長、お言葉ですが、密航者の言うことを信用するのですか。非常事態なのです。私たちはジャンバ博士と試作品626号を一刻も早く捕らえなければなりません。しかしモンスターがその妨げになっていると今大尉が報告したばかりではありませんか。いかがですか。もちろんです。あのモンスターを倒すことは私の使命です。それと一つお願いがあります。逃亡者を捕まえてほしいのです。私たちはモンスターのせいで満足に捜索ができないのです。ジャンバ博士と試作品626号ですね。待ってください。それは私の任務です。あなたには無理です。ガントゥ隊、別命があるまで待機していなさい。モンスターの出現情報はこちらから出します。頼みましたよ、アクアさん。はい。試作品626号が持っていたもの、つながりのお守りに似ていた。テラ、ベン、来ているの。はい、議長ですね。まあこの人はね、話が分かる人なんで いなくなってる。ガントゥ隊も、まああんな感じですけどね。まあまあ別に悪い人じゃないんだよね。仕事にね、こう真面目に取り組んでるだけで、はい。まあ全てが基本的にイレギュラーなんで、こうわたわたしちゃってますけどね。どうしようか。で、特に買うもんはないかな。バリアクラッカー、カウンターかな。ガードに成功した直後に、丸ボタンを押したらバリアを飛ばして周りの敵を吹っ飛ばす。買っとこうか。コンフィバリアもいいけどね。はいはい。まあカウンターっすね。これがないとね、最終的な戦いでね、辛くなっちゃうんで。リフレクで、このリフレク自体も後で、後で、まあお金がね貯まり次第、変えましょうか。なんか新しいの出てたんで。で、技は、シュートロックコマンド、これでいいかな。アブソリュートゼロ、変えてみようか。はい。じゃあ、アンバースの討伐をしましょうか。はい。どこ行ったらいいんだ？おい。で、時間軸的には、テラの後だね。テラが来て、スティッチが逃げて、で、これ以上巻き込まれたくないからテラが出てった後だね。はい。あ、こっちじゃない。ほい。で？まあ、一本道か。そんな難しくはないかな。はい。これ全部倒さなきゃいけないのかな。何気に面倒いっちゃ面倒いんだけどね。ボスだけ倒せばそれでいいみたいになってりゃいいけどね。 OK。 なんだっけ、あれ使っていこうか。アクはね、だいぶ強くなったけど、あれディメンションリンクもっと使っていかないとね。で、ベンティスとテラはマックス、ミッキー呼んでいこうか。あ、ザックス呼んでくね。前回ストレートにね、いろいろ言われましたけどね。いいよね、ああいうの。で、ザックス、戦闘はまだある？あるね。スロットブレード、あー、そうだね、なんか。7。これ、外れだよね。これ、揃うことあんのかな？当たんな。ちょっと直接攻撃系は合わないね、こいつに。ほい。魔法が欲しい。オッケー。ヒーローズカミング。技が出ましたね。これまでだ。はい。これがそうなの？はい。
まあ、なんとかコンボっぽくして倒していこうか。お、1個出た。バーサク、いいね。なんだ、強戦士ってことだよね。防御力下がる代わりにとかじゃやめてほしいけどね。そういうわけじゃないよね。あー、こいつ回り出しちゃった。で、アブソリュートゼロね。はいはいはい。これ系ね、終わり際がすげえね、すごい、隙だらけなんですよね。だから、ボス戦ではすごい使いにくい。っていうのがある。あ、ちょ、あと一体倒したい。どこ行った？もうちょっとで終わるからね。OK。まあ、1個ゲットできたんで、いっか。よし、としよう。ん？さあ、これも全部相手にする必要はないんじゃないの？どうせ。上？外に行くか。あー、外行くか。サンダが。ペアルが。あー、いいね。なんか魔法連発してたら、それで終わるのって楽だよね。おい。で、サンダーボルト使って、いいね、いいね。あ、宝箱ある。 OK、 ハイポーション。じゃあ外行こうか。はいはいはい。これはなんか、あれを使うんだよね。オッケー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 。これ使うんだよね、確か。で、飛び出して、あれ、当たんない。全然当たんない。あー、そんな感じでね。全然当たんないんだけど。当たった。なんとか真ん中に行きたいんだよね。あ、全然ダメだ。ちょっともういいかな。あ、方向変えられるね。そっかそっか。はいはいはい。なるほど。ほっ。全然当たんない。オッケーオッケー。終わんない。アクアは射撃なんだ。あー、どっちがいい、これ。はいはいはい。時間かかるな。普通に行こう。こっちの方が早かったね。空中ダッシュね。これは試作品626号が持っていた。おい、なんかあったんかな。さあ戻って、こいつらどうしようか。サンダが、おい、ひたすら魔法使っ、もうなくなっちゃった。おい、たまった？あー、たまってない。強いんだけどね。どうしようか。なんか戦いたくなっちゃうんだよね。基本無視してもいいんだけど、なんか戦闘が若干楽しくなってきてるから、なんかやっちゃうよね。あ、宝箱ない。
え、戻ってきたの？あ、検査装置。どこだこれ。よし。はい。で、まあスティッチのあの守りがあるってことは何かあったんでしょうね。助けてあげないと。これ親じゃない？戻ってきたんじゃない？6号ですね。あなたには逮捕命令が出ています。ケラ、あなたに聞きたいことがあります。まずはアンバースか。はい、ティッチとね協力して。で、逮捕命令が出ていますの下りはすごい様になってたね。そういうの似合うんじゃない？仕事。なんだろうね、警察じゃないけどね。はい。で、スイッチは銃でね、戦ってくれますね。はいはい。で、ひたすら魔法でね。で、バラージュ。これが出るとね、結構もう、無敵まであるよ。雑魚戦においてはね。たまんないね。ゲージがたまんないとちょっとまだ、あれだな。ほいほい。オッケー。グレートチャージ。あー、倒せないね。ん？ん？ん？ なんだなんだなんだ。投げる、あれか。スティッチ確か投げれるんだよね。どうだ。オッケー。ありがとう、助かりました。何か探しているのですか？キーラー、聞きたいことが。ジャンバ博士と試作品626号が出撃デッキに現れたとの報告を受けました。二人を逮捕してきてくれませんか？試作品626号は本当に危険な生き物なのですか？疑う余地はありません。わかりました、すぐに向かいます。はい。まあね、この段階、生まれた直後はね、スティッチはもう本当に破壊の限りを尽くそうとしている感じなんで、まあこういうのも、間違いではないですけど。一応この議長も、最初は、こう、なんだろうな、会話できるんじゃないかみたいな感じでね、接していましたけど、あまりにこう、破壊的すぎたんで、これは無理だっつってね、こんな感じになっちゃったんですよ。まあまあまあ、しょうがないよ。扉のロックどこだ？左かな？左行けなかったよね。オッケーオッケー。で、ちょっと魔法とか変えときましょうか。はい、じゃあ行こうか。上かな？出撃デッキどこだ？とりあえず重力変えて、低重力にした状態でね、上に行くんだよね。敵を倒しつつだよね。おい。まあ、無視してもいいんだ、しようか。サクッといこうか。戦闘はね、後でもやっとけるんで。はい、ファイアブリッツとか言ってやっちゃうんだよな。はい。
で重力操作して上に行くんですよね。あ、ちょっと待って、あの空中ダッシュ覚えたんだ、そういやね。なのでそれをちょっと使いたい気もするんですけど、はいはい、あー出てくるねめっちゃ出てくるね。はい、このもんで、はい、レベルアップ、ね、なんだっけ、やべ一瞬で忘れた、あ空中ダッシュね。危ないね、最近ね、すぐ忘れる。なんか、言おうとしたいこと忘れるのちょっと怖いね。で、アブソリュートゼロも変えとこうか。これ、突進技ね。そろそろボスでしょうから。はい。で、空中ダッシュ。あ、ん？待って。エアスライドは、とか。多分、ニュートラルだと、方向スティックがね、ガードで、スティックどっか、に、向けてると空中ダッシュ。で、レベルが低いから全然動かない。で、まあそのまま上行ってもいいんですけど、こういう宝箱あるんでね、どうしようかな。拾わなくてもまあ、いっか。行きましょうか。あのね、ステッカーもあるんですけど、行きましょう。またね、裏で取っとくんで。ほい。いい加減にしろ。お前はおかしな行動が多すぎる。ちゃんと調べなきゃならん。そこまでです。ん？ジャンバ博士、試作品6265、二人には逮捕命令が出ています。やはりあなたのものでしたか。でも、どうしてその形を。テラとかいうやつのお守りを真似てこいつが作ったんだ。友との絆とか言ってたかな。テラがそう言っていたのですか。まあ大丈夫なのね、テラ。そのおかげで破壊本能しか与えなかったただの兵器が友情なんてもんを覚えちまったのかもしれないが、いい迷惑だ。何をするつもりです。任務は二人の逮捕だったはず。お前の任務はここまでだ。あとは俺の任務だ。お前らにはここで消えてもらう。ウッカパッツーカー、顔のことは言うな。待て。やめなさい。お前のせいで俺は何を言っても無駄なようですね。あ、この人とやるんだ。あ、またスイッチ投げるんだ。了解。くらえ。え？おっと、カメラがちょっときついな。すごいぬるい銃撃に見えるけど。ふざけるな。やべ。これ効かないよね。ちょっと図体のデカさがあだになってんじゃない。デトネスクエア、デトネスクエアめちゃくちゃいいんだよな。これもね、やべえ、ちょっと強すぎる。あっ、ちょっとスティッチが呼んでる気がする。あ、呼んでる呼んでる。投げる投げる。すげえ、ハンドボールみたい。あ、痛がってる。おもちゃ見てみる。すごい、ちょっとカメラがきついね。あのここら辺はしか、おーっと壊された。あ、投げて投げる、投げよう。お、カメラが、カメラが、おー、いいんじゃない。はいはい、ピッチかわいい。
どこどこ行ってんだけど。チッチの一発も結構痛いね。あ、投げよう投げよう。はい。オッケーオッケー、終わっちゃうよ。あーやべ、スティッチが決めちゃいそう。いく？ふざけるな。あ、よいしょ。オッケー、決めよう。これだ。おやめなさい。すべてモニターで見ていました。私は よくやってくれました。ありがとう。ガントゥー隊員、あなたには失望させられました。パトロール隊員からやり直しなさい。そんな、お願いがあります。試作品626号を助けてもらえないでしょうか。何ですって？あれは危険な生物です。そんなことはできません。彼は友達のことやその絆を学びつつあるようです。ただの危険な生き物とは思えないのです。そこまで言うのなら約束はできませんが検討しましょう。ありがとうございます。素敵なお守りね。あなたの絆に私と私の友達も加えてもらえる？私の名はアクア、友達はテラとベントスよ。アクアともテラベントはい、宝箱回収率 35% だって。全然無視してたね。はい。で、終わりかな？スティッチの世界ね。で、この後、ベントゥスと出会ってってことか。壊れたよね、お守り。ガントゥ隊によって壊されたんだっけ？やべ、もう忘れてきてる。はい。まあでも不安ですよね、アクアはね。テラのことやっぱり。あれから全然会ってないもんね、どこだっけ？レイディアントガーデンか。ここから会ってないしね。ああいう別れ方しちゃったんでね。で、あとは、市長が言ってる、テラの中の、闇の部分か。それもあるしね。そういうの不安だったところで、やっぱりこう、友達の絆とかそういう部分をね、やっぱり未だに信じてもらえてるってことで、安心したっていう部分はあるんじゃないのかな。はい。まあ、あとは、ちゃんとね、会って一度話をしてみたいんじゃないかなっていうところは、あると思うんですけどね。はい。で、次が、ネバーランドですね。これで、最後の、ワールドかな。これが終われば、もう、ラスボスみたいな感じだと思うんですけどね。はい。じゃあ、ということで、今回はこれで以上です。ありがとうございました。